にちは。宮古屋書房がお送りする蒲手の道百科、今日はホトトギスを紹介します。さっきまで泣いてたのにね。ホトトギスはね、よく鳴くんですが、これが姿がなかなか捉えられないんですね。我が家の周りをこうぐるぐる回りながら鳴いてはいるんですが、今日は最近よく鳴いているホトトギスをなんとか紹介しようと思って今カメラを回しています。ホトトギスはこの時期によく鳴くんですが、なかなかカメラに捉えきれないんですね。ホトトギス自体はこれぐらいの大きさの鳥なんですが、案外と姿を現してくれません。今日天気がいいんで、なんとかカメラで捉えたいですね。こっちの方角へ、東の方角で鳴いてますね。これがね、なかなか見つからない鳥なんですよ。僕も今まで高松で一度見たことがある限りですね。こんだけよく鳥見を見てる私でも、高松で見たのが一回こっきりですもんね。せっかく望遠レンズになるカメラなのにね、なかなか捉えきれません。2羽いるのかな。泣き止んだ、泣き止んだ。もう寝ぐらい帰ったかな。